オアルマジロは南アメリカの熱帯雨林や草原に生息するアルマジロ科の中で最大の種で、その特徴的な鎧のような骸骨格と鋭い爪が印象的です。この動物の名前はスペイン語のアンマで武装したに由来し、まるで鎧をまとったような見た目が特徴です。オアルマジロの最大の特徴は前足にある長く鋭い爪です。昆虫の巣を掘り起こしたり地面に巣穴を掘る際に役立ちます。体は硬い個室の甲板スケールで覆われており、背中には14から18の帯状の装甲が並び、捕食物から身を守ります。オアルマジロは自ら掘った深い巣穴で休息します。この動画が役に立ったり楽しんでいただけたらぜひいいねとチャンネル登録を押してください。次回の動画もお楽しみに。